猫を飼ってた。ダイナ。あんたの部屋にばかりいる。あんた、浮気してたんだ。俺だって猫だよ。俺とは住んでくれないくせに、他の猫と住むなんて浮気だ、裏切りだぜ。猫がいたんだ。他のやつと住んでたなんて。昔の猫。俺が初めての猫だって言ったのに。今浮気されてるよりいいけど、嘘をついてたんだな。じゃあその猫とは恋人じゃなかったの？恋人でもない猫と住んでいたのか。不健全だよ。家族公認の中、結婚を誓うような猫だったのか。結婚するような猫。飼い猫がいたなんて聞いてないよ。隠してたんだね。昔の猫といえどムカつく。この世界の猫なら撃ち殺してやるのに。女の子。でもそれでも飼い猫なんて許せないよ。あんたは性悪猫に引っかかったんだよ。結婚詐欺みたいなものだ。ミャーミャーニャーニャー言ってあんたを騙したんだ。そんな猫、いい猫なはずがない。本性は最悪なんだ。可愛くなんかないぜ。そんな猫、俺が忘れさせてやるから思い出すなよ。忘れさせてやるから、そんな猫のこと、俺のことしか覚えていられないようにしてやるから。
俺があんたの飼い猫になってやる。そんなに前の猫がいいのかよ。俺がいるのに。あんたが嫌だって言っても、前の猫のことなんか忘れさせてやる。何、また出かけんの？まあ別に止めたりしないけどさ、なるべく早く帰っておいでよ。とっておきのなぞなぞ用意して待ってるからね。また旅の匂いがする。一体どこから？って、あんたからかよ。なんであんたからまた旅の匂いがするの？一体何してきたわけ？あんたって本当に時々可愛いことするよね。可愛すぎてどうしたらいいのか分かんなくなるよ。俺のために匂いつけてくれたんだろ。もっと近くで味わわせてよ。あんたが一緒にいてくれるだけで、なんでこんなに幸せなんだろう。おかしいよね。俺、こんなキャラじゃないはずなんだけど。調子が悪いかも。暗いところは得意なはずなのに、あんたの顔がよく見えないや。もっとこっちに来てくれる？まだまだ全然見えないぜ。ほら、もっと近くに来てよ。あんたが俺以外何にも見えなくなるくらい近くに来てほしいな。あなたにとって私よりもっと重要な人ができるわ。私といるよりもっと大切なことができる。悪いことじゃないわ。それでいいのよ。あなたの世界は広がるの。あなたは自分の魅力に気づくわ。
あら、私はもう気づいているわ。あなたの魅力に。あなたは魅力的よ。私の自慢の妹だもの。あなたが自分の魅力に気づけば、みんなもあなたの魅力に気づく。もっと好かれるようになるわ。好かれたいと思うのは自然なことよ。あなたには好かれるだけの魅力がある。好かれるわよ。みんなあなたを好きになる。でも、たまに思い出して、私のことも。私もあなたを好きな一人なのよ。だから、忘れないでね。あなたを好きな私のこと、忘れないで。そんな風に言ってもらえるのも今だけね。今だけはあなたを独り占めできる。
子離れしなくちゃいけないお母さんの心境よ。寂しくて、でも嬉しいの。あなたは大人になる。大人になって私を忘れて。間違ったわ。忘れないで。私を思い出してね。私はあなたを愛しているのよ。大好きよ。忘れないで。Thank you.
どっちに行くの？俺の部屋に行くなら道はこっちだぜ。今さら何間違えてんのさ。もう間違えちゃダメだからね。俺がそばにいる限りあんたを迷わせたりしないから。やっぱりファーはピンクがいいよな。黒も嫌いじゃないけど、ピンクの方がしっくりくる。あんたもそう思うだろ？遊ぼうぜ。遊ぶ内容は何でもいいよ。何でもいいから二人だけで遊ぼう。他のやつの邪魔が入らないところでさ。なんかすっごい甘い匂いがするんだけど、なんかつけてる？つけてないのか。じゃあなんだろうな。別に嫌な匂いじゃないからいいけど、なんか落ち着かない。やっぱりファーはピンクがいいよな。黒も嫌いじゃないけど、ピンクの方がしっくりくる。あんたもそう思うだろ？なぞなぞも面白いけど、カードも面白いんだぜ。駆け引きとかスリルっていうのかな、そういうのってワクワクするよね。あんたとそういう気持ちになりたいな。いいよね。あれ、嫌なの？ゲームって気分じゃない？俺はゲームしたかったんだ。まあ、あんたが嫌だって言うんなら仕方ないか。あんたって俺がお土産持ってきてもいまいち喜んでくれないよね。どうして？俺のお土産なんか欲しくない？それとも俺あんたの嫌いなものばっかり持ってきてる？あんたがいつも微妙に引きつった顔してたから気になってたんだ。嬉しいなら素直に喜んでくれていいんだぜ。俺狩りはかなり得意だから、次からはもっとたくさん持ってきてやるよ。なんなら狩りに連れてってあげようか。結構楽しいんだぜ。あんたが一緒にいてくれるだけで、なんでこんなに幸せなんだろう。おかしいよね。俺こんなキャラじゃないはずなんだけどな。やっぱりファーはピンクがいいよな。黒も嫌いじゃないけど、ピンクの方がしっくりくる。あんたもそう思うだろ？何、また出かけんの？まあ別に止めたりしないけどさ、なるべく早く帰っておいでよ。とっておきのなぞなぞ用意して待ってるからね。
やっぱりファーはピンクがいいよな。黒も嫌いじゃないけど、ピンクの方がしっくりくる。あんたもそう思うだろ？また会合か。飽きたぜ。何それ。また猫扱いする。そうだけどさ、俺はルールだから来てるだけだよ。全く意味のない会合に。あんたは飽きないの？君って何でもすぐに慣れられるんだね。適応能力があっていいことだよ。あんたは慣れたんだ。俺は飽きたよ。同じ場所で意味のない話し合い、会合なんてつまらないよ。なあ、つらい。ここにいる間は好きに銃が撃てない。よくないよ。銃がなければ猫の生涯の3割ぐらいが楽しくなくなるね。チーズのないネズミの生涯みたいなものだね。味気がなくなる。そんな我慢なんてできない。会合中ってよその組織のやつもいるだろ。揉め事起こさないって辛いぜ。権力者は特にダメだけど、俺なんかまで協定で規制かかってるんだ。耐えられない。無理だよ、耐えられない。チーズのない人生なんて。ネズミだから人生じゃないけど。こんな会合さっさと終わればいいのに。あんたは？そっか。でももうすぐ会合をする必要もなくなるよ。そうしたらこんなところに出てこなくなる。でもここにはチーズもないし退屈だよ。そうだよ。ネズミを追いかけ回すくらいしかすることがない。ピッ。でも早く森に戻りたいよ。会合なんか俺たちが参加しても意味ないし、小難しい話よりも森にいたい。君も森の方がいいよね。森に帰りたいよ。何、また出かけんの？別に止めたりしないけどさ、なるべく早く帰っておいでよ。
とっておきのなぞなぞ用意して待ってるからね。あー、やっと終わったぜ。本当に何回やっても慣れないよね、あの退屈さには。さ、さてと、やっとあんたと二人っきりになれたことだし、どっか行こうか。でも客室に戻ってのんびりするってのもいいかな。いつもと違う場所でするのってなんかスリルあって燃えるよね。